ぱり人は人を見てるんやなと、これ思ったんですね。今日は眉一ミリの話しますけども、要はやっぱりその若い頃からずっとこだわってる人は60、70、80になってもやっぱり眉描いてる綺麗さ、それからそのメイクに対する心意気、これ変わりないですね。だからやっぱりうちの義理のおばあちゃんもですね、今も83ですけど、いつも会うごとにね、おばあちゃんほんまに眉描くの上手やね、綺麗やねって、これお世辞抜きで思うんですよ。でその眉のこの眉尻の方のシュッとこうね、やっぱりこう細かく配慮している描き方っていうのは、今までやってきてない人からするともうそれはもう僕ら見たらわかるんですね。だそれぐらいですね、やっぱりこだわるというのは大事、人が必ずどっかで見てくれてる、その1ミリというお話をしますけども、まあ、メイク業界で1ミリ大事にしようっていうのはこれも常識なんですけど、でも一般の方からすると1ミリってそんな1ミリぐらいどうってことないわって思いますよね。うん、確かにそうなんです。1ミリぐらいねどうってことはないんです。普通は見た目ではそんなに変わらない。ところがですね、メイクっていうのは重ね技なんで、右の眉尻1ミリと左の眉尻1ミリが変わるとこれ2ミリ変わるんですね。それから、例えば太さも1ミリ変わればものすごくその4ミリこの左右なんで2つあるから4ミリ変わったりとかで、だんだんそれがですね、アイラインの引き方が1ミリ短かったらどう見えるかとか、こう重ねていくとですね、メイクっていうのは全体のバランスですごく顔がですね、まあ極端な言い方悪いんですけど、ごちゃごちゃ感に見えたり、スキッとしてなかったりとか、まあお掃除ね、僕掃除マニアなんですよ。だから際をきっちりと掃除するとですね、際ね、隅っこですね、隅っこをきれいに掃除してあげるとものすごく引き締まった空間ができるんですね。これ同じことなんですよ、顔もそう。だからなんかこう顔も眉なんか特に額縁って言われるから、その眉の額縁をですねきちっと引き締めるようにするためのラインをしっかりとねこだわってほしい。これがね最近ねつくづく人の顔を見て思うんです、うん、だから若い20代ぐらいの時にこだわってる人はやっぱりさっきも言いましたけども、僕の仲間でもね、この間25年ぶりです、また女性の仲間を見てるんですけどに会ったんですよ。ラウンジのねママさんやっててね、めちゃくちゃこの和歌山市内では有名なねママさんなんですね。確かにその若い時だから頑張ったから今があるというのが分かるんで、まあ、そのやっぱり、メイクを見てもやっぱりすごくしっかりとこだわってやってる。まあもちろん接客業ですからね、そこら辺はやるのは当たり前か分かりませんけど、なんかメイクも何でもそうですけど、マンネリってみんなするんですよ、人間って。だから僕もそうなんですけど、マンネリした時にやっぱり、まあ、女性の方は、僕は女性の人生っていうのはメイクで変わるっていつも言ってるんだけど、やっぱりなんか立ち止まった時に自分の顔を見るじゃないですか。これは男もそうなんですけど、鏡で見て自分の顔がイケてるかイケてないかって自分が一番よく分かってるんですね。今ちょっと元気ない顔やなとか、なんかちょっと今までと違うな、僕もそうですよ。だから同じことずっとこう大概的にはすごく元気で、ものすごく元気、いつまでも元気って言われますけど、やっぱり人になったらこう孤独を感じたりですね、これでいいんかなとかね、やっぱり自問自答します。もうね還暦近づいてるわけですよね。そうするとあれ、このままいったらもうあっという間になんか白髪交じりのおじいちゃんになって何もできないのちゃうかなって、そういうちょっとこう時間的焦りっていうのもねやっぱ出てきたりとかします。まあ、そんな時にやっぱり、まあ僕がこうちょっと白髪を出てきたらちょっと隠したりする、隠すっておかしいです、ちょっとこう塗ったりね、眉を描いたりね、今日もちょっとやってるんですよ。これでも一応ね、これやらなかったらね引き締まらないんですよ。でそういうふうにして顔を整えることによって、うん、ちょっとまだ今元気ないなっていう自分を元気づけるとか、凛とさせるというね、これもいつも僕その講座で言ってますけど、眉をしっかりとこう描く時間をまあ取ってですね、自分を元気にする仕掛けを作るっていうことが大事なんですよ。だからメイクは誰でもやってますよね、女性の皆さん誰でもやります。だから誰でもやるけども、誰でもやっていないメイクの仕方、それからメンタルの整え方、これもスキルなんです。はい、そういうことを簡単なことからできるスキルなんですね。ブラボーっていうね長友選手あるんですね、ブラボーっていう長友選手、この長友選手の一番いいところがそのメンタル、モンスターメンタル、モンスターメンタルモンスターだったかな、なんかそのメンタルをこう上げるとかポジティブにしてるっていうこのスキル、これがね実は
スキルっていうことは技術です。なんかこう思うことやって思うか分かりませんけど、この思う、こういう方向に思うっていうのも、これが技術というね、まあ、そういうふうな発想でやっていただくと、まあ、メイクも今下手やなと思っててもこれ完全にこう上手になるし、未来に向ける自分のメイクはこうやっていった方がいいとかいうのが見えてきたりすると思いますんでね、ぜひちょっとマンネリしてるなとか、まあ、僕の講座を受けていただいた方でもね、これ誰でもそうですよ。もう何回も言いますけど、繰り返し整えていく、これがすごく大事かなと思います。これ面白い本、これね、前にもね僕ね紹介しました。田坂さんっていうね、これ最先端量子力学なんですよ。で、量子力学ってちょっと難しそうに思いますけど、もう本当に今までの人類の常識が覆される世界観を書いてます。で、この方はそういうスピリチュアルの人とか宗教家とかも染まってこっちがあって、ものすごい科学者なんです。で、ものすごくいろんなことをよく知っている、科学で証明できないものはそんなもん、前つばもんやと思ってる、そういう博士みたいな人なんです。その人が自分がいろんなことを体験したことをうまく具体的になぜこうなってるか、例えばこの今お話をしてご指摘させていただいた、見ていただいてる人とのご縁とかで、なんか知らんけども今日はあの人と会うかもわからんなと思ったら、ほんまにばったり会ったりしますね。こういうシンクロニシティというかな、そういうのとか、まあ、予知夢とかいろんなことを言いますね。人間が不思議と思っていることを、これ科学的にですね、こうではあろうという仮説を立ててる本なんですけど、これもほとんど科学的にちょっと証明されつつあるというね、すごい、面白い本です。で、こういうのを読んでおくとですね、なんか自分の世界観とか人生観とかもちょっと変わってくると思いますので、まあ僕もね、20代のその前半の頃に実はアカシックレコーダーとかね、いろいろとまあそんな好きでしょ、皆さんね、女性の方好きだと思いますけど、要は、宇宙には必ず、宇宙の誕生からの全ての情報が記録されている方向があると、まあ、それはアカシックレコーダーって僕らその時は聞きました。これが意思が伝わるという意味なんですね。僕はものすごく皆さんのことを念じてですね、元気になってね、元気になってねってほんまに思って、その念じるその力がほんまに強い人は、その念じてる力がですね、相手に届くんですよ。はい、これ本当に届くんです。僕はだから人の悪口とか、井戸端会議でその人のことを悪口言うてると、必ずその人に飛んでいくから、もう言わんしかいいよって僕いつも言ってるんですね。いいことやったらいいですよ、うん、だからそういうふうにして自分の思いとか自分の感じたイメージっていうのは必ず意思に伝心して、もう夫婦でもそうです、どこでもそうです、もうそういうふうにして伝わっていく、これはもうね、間違いのない事実です。もう原始、この思いもエネルギーなんです。エネルギーは伝わりますからね。だからそういうことで、人の悪口言わんと、自分の眉を整えて、自分は元気にいこうと、この元気にいこうというこの粒子がですね、周りにどんどん伝染していきますよということが、まあこの本を読んでいただいたら分かります。これもずっと僕も言ってることなんで、面白い。とにかく死は存在しないということでございましてね。まあ、うちの両親ももう7年、他界して7年、10年ぐらいなのかな。それでも今でもね、大体夢に出てくるときはね、元気に一緒にね、暮らしてるような夢とか、なんかこう会話が本当にリアリティに、できるようなね、なんか感じで夢と現実をさまよってるような感覚をいっぱいね、見るんですね。まあ、それも一つのそういうことかなと思ってね、この世界ね、思ってね、前向きに捉えてるようにしております。はい、お正月行ったらこうなんかこう神様にこうお参りしますね。僕ら商売してますから、毎月お1日毎日のやりますけど、やっぱり何かこう自分にこう感じてきたメッセージを伝えるっていうことがなんか気持ちよかったりしません？お墓参り行ってご先祖さんにこう手を合わせて、でお掃除して帰ってくるとですね、なんかほんまねこと起こるんですよね。いつも売り上げ下がってるなと思う時に限ってね、そういうふうにして、あ、ちょっと感謝忘れてんなと思いながら僕ねよく行ったんですよ。それ今でもそうですけどね。だから何か自分の中で、元気ない時とか、うまいこといかんなとか思う時はね、神頼みって言いますけども、その前にやっぱり今あるというその
感謝をですね忘れてるんじゃないかなということをね、まあ、偉そうなこと言いながらね、思うわけです。だからまあそういうして、お墓参り行ったりとかいろいろやったりしております。いうことでね、ちょっと話はあっち行きこっち行きましたけども、今日は1ミリね、眉の1ミリにこだわってほしいというね、そのたった1ミリ、まあメイクかと思う人もいてるし、眉の1ミリかと思う人もいてるか分かりません。でも全てにおいてそれは全ての事柄に波及します。これが、万物皆共通点なんですよね。だからさっき言いましたように量子力学の話とちょっと通ずるんですけど、この眉の1ミリをエネルギーとして考えてみてください。この1ミリをきれいにかけるというスキル、思い、エネルギー、このエネルギーは相手に伝染しますよということです。わかりやすく言うとそういうことです。なんか見た感じきれいに描いてるなっていう、これもそうなんですけど、きれいに描いてるな、あんな眉描きたいわと思うような気持ちにさせられた人の眉を見てください。そしたらその人は必ずエネルギー強い人なんですね。そのエネルギー強いということはどういうことかというと、努力されたりとか思いが強いとか、さっきの言ったメンター的にメンタルがすっごい高いんですよ。そんな風にして、眉1ミリにこだわるという意識を持っていただくとですね、非常にいいんじゃないでしょうかということでございます。はい。で、まあ一応ね、やっぱり僕ジェイマンのね、こうやって、ジェイマンの今期はですね、理事長をね、仰せつかりましてね、頑張らないとダメなんで、2023年はですね、また特にこのジェイマンの方の活動も、かなりやってまいります。で、こういう、僕の受講生の方もね、このジェイマンの会員にね、年間2000円ですから、会員になっていただいている方がどんどん増えてきましたけども、まあ、その中でですね、5月9日っていうのがメイクの日っていう風になってます。で、5月9日のメイクの日は、みんなで盛り上げてほしいなと思うんですね。バレンタインデーはチョコレート、母の日はカーネーションを渡したりする、まあ、行事ってありますよね。だからそういう社会的な行事になるぐらいにですね、これメイクの日っていうのを普及させたいわけですね。そのためにも、例えば、個人でされてるサロンさん、美容のサロンさんとか、まあ、もちろん会社もそうですし、本当に個人でね、やることも可能なんです。これ一口ですね、ちょっといやらしいね、お金の話します。一口5000円からやっていただけるんですね。一口5000円を、まあ、協賛しますよって協賛していただくとですね、もちろんこうやって、名前も載りますし、1年間はですね、その協賛としていろんなこのメイクの日の活動を一緒にやっていくっていう、これ商標なんです。メイクの日とかね、それからこういうマークなんかも、使うことができてですね、 SNS で、どんどん発表できる、まあ、そういうことで、もしこれにご覧になってて協賛してあげるわっていうことがあればですね、ぜひお願いしたいし、でまあそういう堅苦しいことなくても、なんかこう5月9日に大切な、ね、お友達とかお母さんとか、まあ、これ男性の方は見てないんであれですけど、まあ、女性同士でもいいじゃないですか。でその化粧品とか美容品、ね、スキンケア品をちょっとプレゼントしてあげる。でそこに感謝の言葉を添える、まあ、そういった、社会的なこのイベントになってもらえたらいいかなと。そしてそんな時は、ね、チョコレートこんなん渡しましたとかっていうのは あると思いますけども、チョコレートをそれ化粧品リップにしてですね、そのリップをお母さんにこんなんて渡しました、母の日のカーネーションと一緒に渡しました、でそんなんを SNS にねちょっとこう投稿していただいて、ハッシュタグでメイクの日とかね、そういうのをつけていただいて、どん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 拡散していくと。そうするとそのうちですね、まあ、1年2年もこうどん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 これやってるんですけど、今回は SNS なんかでこうやっていただくと、かなりそういうね認知が上がるんじゃないかなと。ぜひぜひですね、そういう思いを僕のね受講生の方もちょっと知っといていただいたりとか、ね、僕とご縁をいただいてる、ね、メイクの日をメイクアップで笑顔を増やすのこの方々もね、ぜひちょっと協力いただけたら嬉しいかなと思います。本当に、ね、喜ぶと思いますよ。うちの母もそうでしたけど、この美容の業界に入って今までもう花渡しといたらいいかなと思ったんですけど、花とやっぱりちょっとこう、自分の使ってるメイクのね道具をこうプレゼント仕上げたりとか、リップ、今年はリップねって、次は眉ねとかね、まあ、そんな風にしてやっただけでですね、相当喜んでいただいたのを覚えてます。だからやっぱり、ね、女性の方々は何もらったら嬉しいかっていうのは多分人それぞれあると思うんですけど、まあ今まで通り母の日はカーネーション、カーネーションの中でも、まあ、お花と一緒にリップ
ね、そんな感じでね、重ね技でね、喜ばしてあげていただけたらどうかなと思ったりしてるわけです。ということでね、ぜひぜひ、母の日と一緒のようなイベントになるように、メイクの日というのをね、みんなに、普及活動してもらえたら嬉しく思いますので、よろしくお願いします。フォトコンテスト、このメイクの日のね、キャンペーンのイベントとして、またフォトコンテスト、メイクをした後、写真を、こうやって撮って、この写真を応募して、写真に、この写真のなんていうかな、コンテストなんですね。はい。そういうことなんで、ぜひ、またね、こういうのもね、メイクをできる人は、ちょっとチャレンジしたりしてやってください。今回も、2月9日からライブ配信をどんどんやっていきますけども、今回は Facebook より、インスタがメインになるようになります。だからインスタのライブ配信なので、インスタの方がちょっとこうなんていうかな、コメントもしやすいかもわかりませんので、2月9日からは、ぜひぜひお願いします。それから僕の出番はですね、一応これ、2月9日、福島さんからスタートして、小林照子先生と、河野さん、その次に、僕が出ます。はい。こんな感じで、これがいつ4月9日やね。僕は4月9日に福島さんとまた対談ということで、やりますんでね。ぜひぜひ、その日も楽しみにしておいてください。じゃあ、今日も日曜日ね、ぜひぜひ楽しんでください。ありがとうございました。また来週お会いしましょう。さよなら。バイバイ。